かつてこの世の全てを手に入れた男、ゴールド・ロジャー。彼の死に際に放った一言は人々を海に駆り立てたという。グランドラインの果てにあるというワンピース、その宝を狙い世界中の海賊が海へと乗り出した。人々はロマンを追い求める。世はまさに大海賊時代。もう連れてけなんて言わねえよ。自分でなることにしたんだ。海賊には。お前なんかが海賊になれるか。なる。俺はいつかこの一味にも負けない仲間を集めて、世界一の財宝を見つけて海賊王になってやる。ほう、俺たちを超えるのか。じゃあこの帽子をお前に預ける。俺の大切な帽子だ。いつかきっと返しに来い。立派な海賊になってな。怒りを上げろ。頬を張れ。出発だ。そして少年の冒険は10年後のこの場所から始まる。10年後。いやー、今日は船出日和だな。まずは仲間集めだ。10人は欲しいな。よっしゃ、行くぞ。海賊王に俺はなる。かくしてモンキー D ルフィは幼い頃に出会った。しかし海兵志望、やがて二つ強い。俺は今一緒に海賊になっ。ええ、ま、別にまだ誘うつもりはねえよ。お前に逃がしてもらう。一ヶ月ここに生き、何が何でも生き延びて。じゃあゾロが捕まった理由って。ええ、そのことでここのあの人、噂通り。ノロナーゾロの公開処刑はひどい話だが、1ヶ月こらえれば解放。決めたぞコビ。え、ただじゃすみませんよ。そん時はそん時だ。ゾロを仲間に誘うぞ。おい、ここから先は立ち入り禁止だぞ。でよ、俺はゾロに会うんだ。ゾロのはゾロの仲間か。一度捕まえろ。やれるもんならやってみろ。いらねえよ。俺は強いからね。ここは倒産ぞ。
た来たのか。こら、ルフィな、話聞いてんのかってね。俺にはや別にいいじゃんか。お前もともと世間でどう言われてるかは知らんが。知るか。俺はお前を仲間にするって決めた。そして俺から刀を。何？よし、行った。早く刀を探さねえと。怪しいのはあっちだな。頼むよ。仲間らしき者が一気に侵入したもようです。なに、反逆者は皆殺しだ。さっさと始末してこい。どれだ？もういい、予定変更だ。直ちにロロノア・ゾロを処刑しろ。なんだと？約束が違うぞ。守備を強化しとけ。あそこには貴重な海図があるからな。やばい、海図
君がこっちに来た。誰だか知らないけど助かったわ。じゃん。なんだあいつ。あったー、グランド。海図はもらったバギー。バギーってあいよっと、うん、ロロノアゾル、貴様の強さなど俺の権力の前にはカス同然だ。構えろ。俺はこんなところで死ぬわけにはいかねえんだ。あいつの分まで強くなり、天国まで名前が届くように、世界一強い大剣豪になると約束したんだ。だからこんなところでくたばるわけには。三刀流なんでね。ここで俺と一緒に海軍と戦えば政府に立てつく悪党だ。このまま死ぬのとどっちがいい？てめえは悪魔の息子かよ。まあいい、ここでくたばるくらいならなってやろうじゃねえか、海賊に。海賊にはなってやるよ。まあいいか、俺には野望があり、世界一の大剣豪になることだ。こうなりゃ名前の上浮上も言ってられねえ。世界一の大剣豪、海賊王の仲間なら
これくらいになってもらわねえと俺が困る。悪魔の実シリーズの何かを食ったに違いねえ。ピストルがダメなら切り殺せ。とっととそいつらを始末しろ。ゴム人間、それにゾロノはゾロ、あんな奴らと戦えるわけがない。弱音を吐いた奴は俺が死刑にしてやる。俺の部下に弱卒はいらん。どうかしてるぜ、この軍隊は。逆らった奴は残らず処刑してやるぞ。ルフィさん、こんな海軍潰しちゃえ。
B の夢をぶち壊しやがって。お前は俺がぶっ飛ばす。黙れ。偉い人間がやることは全て正しいんだ。言い分も低い、称号もねえ奴らは俺に逆らう権利すらねえことを覚えておけ。おい、おう、任せろ。二人とも、すごい。始末しろ。ピストルがダメなら切り殺せ。ゴムゴムの撃て。ナイス。だろ、お安い御用だ、キャプテン。ルフィたちがモーガンを倒したことにより、シェルズタウンはも結果的に町を救ったルフィたちであったが、海賊であるがため、実質町を救ってもらったことには一同感謝している。即刻この町を立ち去ってもらおう。じゃ、ルフィ君も仲間。え、待ちたまえ君たち。俺、こいつが今まで何やルフィさん、とんでもなく悪いアルビだ。やめてください。やったな。やめたまえ。君らが仲間じゃない。わざとか、わざと僕にけしかけて、また僕を海軍に入れ。中佐、私は反対ですよ。僕、海賊にやられた同士、大した猿芝居だ。あとはコビーが。ルフィ、ありがとうございました。また会おうな、コビー。